UCC をドットネットに移植する、第64回始めていきたいと思います。よろしくお願いします。64。キーがいいですね。今回は、あとブレイクステートメント、あとコンティニューステートメント、それから、ドットネットリレーテッドってことで、インプルーブドエミッターフォーノンリターンドエクスプレッションズ。アットスイッチケース、アットシフトですね。レフトシフト、ライトシフトのオペレーター。それから、参考演算子ですね。これはね、オペレーター。で、最後に、アットコンスタントエクスプレッションという感じですね。じゃあ、一つ一つやっていきましょう。まずは、アットブレイクステートメント。これは、テストコードはまあこんな感じですね。for文の中で、ブレイクした場合、for のステートメントの外へ抜けるっていう感じですね。while もそうですね。なんで、それぞれのバリエーションについて確認してますと。まあ、この辺は、二重に for を使ってる場合に、変なとこへ出ていかない。例えば、二重の for を抜けて外へ行かないとか、なんかそういうようなことを確認するっていう感じでしょうね。はい。で、ヘッダーの方は、ノードにそのブレイクのラベルというのを保存してますね。ラベルは GoTo とラベルのところで、もうサポートしてるんですけど、あの機能を使って、ブレイク相当、つまりブレイクした場合にどこに飛ぶべきかっていうのをラベルの名前をここに格納しておいて、で、あとは要するにラベルへの GoTo と同じように処理させるっていう方針ですね。で、トークナイザーには新たにブレイクを追加しています。から、パーサーは、現在の、ブレイクラベルの位置をグローバル変数として保持しています。まあ、これを使えば、そこにジャンプするだけで、まあ、GoTo するだけで、そのステートメントの、エントに飛べるみたいな感じで使うということですね。で、中身が、ステートメントのルールのところで新たにブレイクが追加されてますと。で、ブレイクを実現するために、この for のところですね。この for のステートメントが始まったら、そしたら、それで抜けるべき場所の、ブレイクラベルを新たに、new unique name で作っておいて、それを保持っておくと。で、これはまあ最後に回収するんでしょうね。ここですね。リーブスコープした後、まあ、つまりステートメントが終わるところで、直前までのそのブレイクのラベル、保存しておいたブレイクを復元すると。こういうふうにすることで、ネストしたループですね、for とか while のループで、その外側のそのブレイクの位置がどこだったかっていうのが、この BRK に入っているから、それを復元することで、その、ネストされた関係が維持されると。で、同時に、ちなみに while の方もほぼ一緒ですね。ブレイクラベルを作っておいて、で根元のやつは保存しておいて後で復元するという感じですね。でブレイクした時に、今の BRK ラベルを参照すれば、そうすれば、そこへの GoTo を書くだけでその、どこへ抜けるべきかがまあこう分かると、GoTo で飛べるようになると。でまあここで場合分けでブレイクラベルが存在しない場合、まだ一度もfor とか while とかしてない場合、どこへ飛ばしていいかわからないですね。ブレイクって書くと、まあ、それは明らかに、C 言語の構文上は構文ミスっていうことになるので、まあ、ここで、チェックして、ストレイブレイクというエラーメッセージにしていますという感じですね。まあ、そんなに難しくない。で、コードジェネレーターの方では、新たに nd4 のところで、コンディションの状態を満たさない場合、ブレイクに飛びます。そうですね。for のコンディショナルエクスプレッションが満たされなかった場合は、
ブレイクと同じですね。要するに for のステートメントが強制的に完了するという感じで、ブレイクに飛ばすという感じですね。まあ、これはもともとは固定的にその L エンドというラベルを作ってそこへ飛ばすようにしていたんだけど、もうこれで完全に共通化されて、ブレイクラベルというところに飛びさえすれば現在のステートメントを完了できるというふうに定義することによって、もう4もそれに合わせて修正したって感じですね。で、ホワイルは ND4 で構成されているので、もうこの修正をするだけで対応できると。で、最後にそのブレイクラベルのラベルでもって、その本当のそのチビアス向けのそのラベルを出力することで、その飛び先が明示されてますよという感じですね。はい。で、これは何だったかな。GoTo のところにちょっと修正が入ってますが、ユニクラベルの中に、ユニクラベルはラベルのそのプレフィックスもついてるので、アンスコ、エル、アンスコってやつですね。がついてるので、ここ、アンスコ、エル、アンスコ、アンスコ、エル、アンスコ、番号みたいな感じで出力されてるのを直しただけですね。まあ、実害はないですね。深い意味はないです。はい。というわけで、これが、ブレイクステートメントと。で、同じようにですね、コンティニューの方にもありますね。コンティニューステートメント。で、テストコードは、さっきのバリエーションで4の中からコンティニューした場合、ホワイルとかですね。これはまあ、コードを見る前に予想しておくと、今、直前のそのブレイクの対応っていうのが、このステートメントの終了のところにラベルが、見えないラベルが挿入されて、そこへの GoTo になっていたので、同じように考えるなら、この Continue が呼ばれると、4の場合だと、ここですね。ここが、このインクリメントエクスプレッションかな。これが呼び出されて、その後、コンディショナルエクスプレッションが呼び出されてみたいな流れになる、そこへジャンプするようなラベルがここにやっぱり作られて、見えないラベルが作られて、そこへジャンプするみたいな感じになるんでしょうね。で、まあホワイルの方はもっと単純ですね。ホワイルのこのコンディションの判定の先頭のところに GoTo で飛ばすみたいな感じすればいいというのが予想できます。で、ヘッダーの方はコメントをブレイク&コンティニューというふうに変えてますね。で、コントラベルというのが追加されてますね。これはコンティニューのためのラベルのその飛び先を名前を保存しておくためのフィールドってことですね。で、トークナイザーには、コンティニューという新たにキーワードが追加されてます。それから、パーサーの方は、これもコメントが修正されて、現在のコンティニューの、ラベルの位置をやっぱり保存できるようにしてありますと。その保存参照できるようにしてあります。それから、ステートメントのコメントが増えて、ルールのコメントが増えて、コンティニューに対応してますと。で、コンティニューのラベルも、4のこのループが始まるところで、ラベルもユニークニュールユニークネームで、作ってますね、ここでね。で、それらを、ここは4が抜けるときに、直前のコンティニューの位置を復元する。これもブレイクと一緒で、ホワイルもほぼ同様の実装ですね。それからコンティニューが呼ばれたときにそれをどうするかなんですけど、同じく、まだ一度も、フォーかフォワイルか、呼び出され、定義されていない場合は、ラベル、コンティニューラベルも作られていないから、まあ、ストレイコンティニューというエラーと。で、あとは、同じように、GoTo でこのコンティニューラベルに、飛びますというような、ノードを作っておきますという感じですね。この辺も、まあ、GoTo とほぼ一緒ですね。ブレイクとほぼ一緒ですね。で、あと、コードジェンでは、一箇所だけですね。ここ。ND4 で、コンティニューをするときには、そのインクリメント演算子、インクリメントエクスプレッションの直前に飛べば、そうすれば、コンティニューしたことになるので、
このインクリメント演算子の評価の直前にラベルを挿入すると、このコントラベルというのを挿入することによってそこにジャンプできるようにするって感じですね。まあ、あのホワイルの場合はあのインクリメントエクスペッションないので、あのこの if があの実行されないだけで、その後すぐ、br で先頭に戻り、コンディショナルエクスプレッションを実行するというような流れになるので、これで辻褄が合うという感じですね。はい、ブレイクとコンティニューはそんなに難しくないですね。じゃあ次は、ドットネットリレーテッドということで、インプローブドエミッターフォーノンリターンドエクスプレッションズ、これはですね、前々から言っていた、式を出力した後、それが使われない場合にいちいちポップして捨ててたんですよね。で、まあ計算、長々計算した結果最後ポップして捨てるみたいな、なんかそれどうなんだみたいなのをずっとモヤモヤしてたやつを、ここで回収しました。で、ここでやった理由は、まあそんな深い理由はないんですけど、まあだんだんその、このノードに対する処理が増えてきたので、今みたいにブレイク追加したり、コンティニュー追加したりみたいな感じで、実装が増えてきて、あんまり放置しておくと、後から直すの大変そうだなと思って、まあ、そろそろやるかと思ってやったっていう感じです。どうしても今じゃないといけないという理由ではなかったんです。で、どうやってやったかというと、JEN エクスプレッション、の第2引数を追加することにして、でこいつに will discard っていうフラグを渡してます。でこれは、呼び出し元が、結果を捨てる予定ですよという場合にこれに true を渡すみたいな感じにしておきますと。で、そうしといてですね、で例えば、これ分かりやすいですね。 ne コンマはLHS と RHS にそれぞれ、子供のエクスプレッションが入ってるんですけど、コンマで区切るっていうことは、例えばですね、こういう式ですね。例えば、123カンマ、456。まあなんか、よくわかんないので。こう書きますか。こういう感じですね。こういう式ですね。これ、ここが ND コンマですね。で、LHS がこれで、RHS がこれです。で、まあ仮に今こうやって書いたので、これ ND ナムがそれぞれ入ってるはずですね。で、こういうような場合というのが、結局、左辺の値使わないですね。なので、JEN エクスプレッションで左辺の評価はするけど、その結果は捨てる予定ですよというふうに true というふうに渡します。で、これが例えば、どうやったかな、このデリファレンス、まあちょうど今上にあるから見せるんですけど、デリファレンスっていうのはこの LHS に対して、なんかまあこういう感じですよね。ポインターがあって、インとポインター P がほにゃほにゃみたいなコードがあって、これが NDDLF ですね。で、LHS がこれ、まあおそらくこの場合だと ND バーが入ってるかな。ND バーが入ってる。それに対するデリファレンスみたいな感じになってるんですけど、これは当然この式の評価結果っていうのは必要ですね。この後を使うので。なので、まあ、後から捨てるかもしれないですけど、少なくとも このステートメントのくくりの中では、式のくくりの中では、引き続きその結果を使うということになるので、なので、ここではフォルスを渡して、まあ、捨てる予定はないよという意味ですね。っていうような感じで、引数を渡すようにしています。こういうような感じのものを、JEN エクスプレッションを呼び出しているところすべてに、適用している感じですね。それから、このストアについても同じように、ウィルディスカードを渡すようにしていて、これも
懸念ではないけども、まあ、なんか無駄だよねって言ってたないことなんですけど、ストアってあの指定された指定された方の値が、評価スタックに積まれているので、そいつを、なんだ直前に積んであるそのアドレスに対して、こうストアする格納するっていうことなんですけど、その後 J エクスプレッションは、その値を引き続き使うかもしれないので、なので、ロードオブジェでもう一度引き直してるんですね。同じもの引き直したりとか、これもそうですね、ロードインダイレクトで引き直す、これ stindI1 で一旦保存しておいて、またロードインド I1 で引き直すみたいなことをガーってやってるんですね。これを CLR とか CoreCLR が、まあ、モノのランタイムもそうですけど、ちょっとどう評価するか分かんないですけど、これ無駄だから別にやらんでもいいやって思うかもしれないですけど、そこまでやってくれればいいけど、まあ、どちらにしろ、まあ、これ、出さないなら出さない方がいいっていうことはあるので、なので、ウィルディスカードが、ウィルディスカードされる場合、つまりトゥルーが渡される場合はもう必要ないから、わざわざ積み直す必要がないんですよね。だけど、フォルスの場合は引き続きこの値を使いたいので、なので今まで通りもう一度引き直すみたいな、このオフコードを挿入する必要があるということで、 if のこの条件として not will discard の場合は、引き直すオフコードを挿入するというように、書いています。それからここはアンジェンエクスペッションの本体ですね。 will discard、 これなんかいろいろやってる時になんか再び、デバッグ情報が欲しくなってもう一回挿入し直したみたいなちょっと迷いがありますね。で、例えば、ここ NDNum ですね。 NDNum が来るってことは、本当にもうあと123みたいなリテラルの数値が目の前にありますという状態なんですけど、これでウィルディスカードが true で指定されるってことは、そこになんか直地で123とか書かれていてもそれ捨てる予定ですという話なんですよね。でも捨てる予定だったらもう初めから出力しなければいいだろうということで、ここで if でブロックしてるわけですね。じゃあ一体どんな場合なら本当に確実に出力しなくていいと言い切れるのかという話になるんですけども、まあ、イミュータビリティが必要かなと思います。単なる数値というのは、副作用を発生させないイミュータブルなので、これについては、ウィルディスカードがトゥルーだったら、つまり捨てる予定だったら、もう花から出力しなくていいと。だけど、副作用が存在する可能性のある操作については、ここで勝手に、なかったことにするとまずいんですよね。で、例があったかな。そうですね。例えば、ND アサインとかそうですね。これは代入式ですね。いくら呼び出し元がこの式の結果を捨てると言っていても、代入は行われなければならないので、ここで、ウィルディスカードで、ダップしないっていう操作をしてるんですけど、これは何かというと、この後のストア、先ほど見せたそのストアのところで実際に値を捨てるかどうかによって、値を捨てないんであれば、アドレスが必要なので、ここで積んだジェンアダーで積んだアドレスをダップしておくけど、もし捨てる予定だったら、つまりこのストアでもう一度逆に呼び戻すっていう操作をしないっていうことだったら、そもそもそこでも、アドレスが必要なくなるので、なのでここのダップも、積まないというような感じなんですよね。で、同時に、この、子供の要素、RHS として呼び出す JN エクスプレッション、これで言うと、その代入式の、右辺ですね。右辺の評価は、これは必ず、代入に使わなければならないので、なので、ここはウィルディスカードを継承させるんではなくて、フォルスで必ず必要と明示するように しています。こういうような、まあ、ちょっと ひねったような、そういう判定が、いろいろ細かい判定が必要っていう感じですね。で、ND コンマとかもそうですよね。左辺は、捨てますと。左辺は捨てる。
さっき作ったのはどこ行った、これか、あ、これですね。この左辺は捨てますね。この右辺の456がこの A に入るわけなんですけど、左辺は捨てますと。でも問答無用で捨ててはいけなくて、評価はしないといけない、コンバで評価はしなきゃいけないので、if で抜けるんではなくて、J エクスプレッションを再帰的に LHS に対して呼び出す必要はあります。なぜなら、この LHS の中の方、どこかで、副作用の存在する式を評価するかもしれない。けど、いずれ捨てますというフラグはつけて、再帰的に呼び出して処理させるっていうふうにしてます。で、右辺ですね。右側、カンマの、右側の方は、このウィルディスカートの、指定に従って、捨てる、または捨てないっていう判定を、また、再帰的に、引き渡して処理させるという感じですね。まあ、こういうような感じで、ちょっとまあ全部は紹介しないんですけど、細かいそのノードそれぞれについて、必要な場合、そうではない場合、必ず評価しなければならない場合みたいな感じで、全部、対応をやっていますと。ログアウトとかね、ログオアとか面白いんですよね。この辺りとかね、捨てない場合はまあこれまで通りの評価なんだけど、捨てる場合というのは、これ論理的な評価なので、左辺のそのトゥルーまたはフォルスが確定すると、右辺を評価するとかしないとかいうようなことが勝手に決まったりするんですよね。アンドの場合だと、左辺がフォルスだったら右辺は評価しなくていいとか、オアの場合は逆に、左辺がフォルスの場合は右辺を評価し、右辺を評価しなければならない、または、評価しなくていいっていうような、要するにショートサーキット評価ができるので、なので、まあそういうところのも一応真面目に最適化ができるように考えて実装してあります。あとは、関数呼び出しですね。関数呼び出しも副作用が伴いますね。なぜかというと、その関数の先で一体何をするのかは全くわからないので、これは副作用があるという前提に立たなきゃいけない。なので、関数に引き渡す各、アーキュメントですね。引数は全部、引き渡す、捨てる予定はないという感じで、ジェネクスペーションを呼び出し、再帰的に呼び出して処理させる。で、それ呼び出した結果は捨てるかもしれないので、ウィルディスカードを見て、捨てるのか捨てないのかによって、返ってきた値を、ポップするかしないかによって、捨てる捨てないっていうのを、切り替えるという感じですね。はい。なので、あとはまあこれですね。残りはこの add とか sub とかのいわゆるバイナリーオペレーターになるんですけど、これらも問答無用で捨ててはいけなくて、評価を無視してはいけなくて、LHS と RHS はそれぞれについて捨てる予定を同じように渡してやって、両方とも評価だけはすると。で、その結果は捨てるってことであれば、もうこの場でリターンしてしまっていい。つまり、add とか sub とかオープコードが実行する必要がないので、そのまま抜ければいいっていうことですね。まあ、なんか自分で考えてこうやって実装したんですけど、まあ、なんか、結構うまい具合にこうカチッとはまったよなっていう感じがします。あとは何かあったかな。他にはこれは Gen Expression の呼び出し元ですね。ステートメントから呼び出そうですね。これが必ず必要になる。 if はコンディションは結果が必ず必要だからフォルスですね。それはそうですね。for についてもコンディションの評価結果必要だから固定でフォルス。インクリメント演算子。これは逆ですね。インクリメント演算子ってその、式の評価結果は必ず必要じゃないので、true を渡してやるという感じですね。いいかな。それから、リターン。リターンは、あ、そうかそうか。リターンってリターンなんですけど、
まあ普通になんかこうコードを書いていって、最後、リターンで書いた場合ですね。ここで今ちょっと見てあれと思ったんですけど、我々はまだリターンステートメントはやったけど、リターン1234みたいな、こういうのは要するに戻り値を渡すみたいなのは確かやってないはずで、やったかな。あ、やったか。え、でもエクスプレッション LHS は、あ、そうか、いいのか、やったか。そうですね、LHS にそうか、その表、リターンほにゃほにゃの、そのほにゃほにゃの部分が、LHS に入ってるか、それでいいんですね。で、捨てるわけで、捨てない。捨てるかも？捨てない？これなんでフォルスにしたんだろうな。なんとなく別に、あ、いいか、ジェンステートメントだもんな。そうそうそう、これジェンエクスペッションじゃないわ。ジェンステートメントの中だ。だから、評価結果は、それを持ってリターンするからいい。ノート LHS。わかった。すいませんね。分量が多すぎて。逆ですね。我々がやってるのはこれですね。つまり戻り値を持たないリターンをまだやってないかな。ので、これこのままその LHS にその、リターンのそのオペランドというか、それが指定されているか、それをそのまま評価します。その値は持って必ず変えるので、true ではなく false と指定するってことですね。はい、ややこしい。あと、エクスプレッションステートメントの場合は、エクスプレッションを評価します。その評価結果必ず捨てるので、true を渡すということですね。はい。っていうようなのを、実装しましたと。これで、なんか無駄なコードがだいぶガッと消えたんじゃないかなというふうに思います。それから、次がスイッチケースですね。この辺なんか4とか、GoTo とか、いろいろやりましたけど。制御構文。だいたいこれで大きなところは揃ったかなって感じですね。スイッチケースはまあこんな感じですね。スイッチで、コンディションを指定すると、そのコンディションに対応した、ケースの値のところへジャンプすると。あ、もうこれももうなんとなく透けてみますよね。ここのコンディションの式を評価して、その値を持って、そのケースの、それぞれの値と一致しているかどうかみたいなのを、見て、そして、このボディですね。こっからここまでかな。この、ケースのそのボディの先頭になんかラベルをつけて、そこへジャンプさせるみたいなコードを書けばいいんじゃないかというような感じになりますね。で、ヘッダー見ると、ND スイッチと、ND ケースが追加されています。それから、スイッチケースのための、これですね。ケースネクストは、ケース文のリンクリストかな。で、それとは別にデフォルトに落とすための、ケースが存在するっていう感じかな。これを何に使うんだったかちょっとあんま記憶がないな。それから、バリアブル。あ、これは元からあるか。バリアブルですね。で、ニューリュメリックバルですね。あ、大丈夫ですね。対応してますと。だから、追加したのはこれですね。で、トークナイザーで、スイッチケースと、それからデフォルトですね。キーワードとして追加しています。から、タイプを見ると、これはなんだ？デリファレンス。これ、アットタイプかな？アットタイプですね。アットタイプの、これはなんだ？ディファレンシングアボイドポインター。なぜこれがここにあるのかよく。元のコードから追加したのかな？
うん、ちょっとわかんないですね。なんでここにあるのか。まあ、なんでここにっていうか、まあ、これは別に、やるべきだと思うんですけど、このコミットで挿入した理由はちょっとよくわからないですね。でもこれ、私が書いたコードじゃないんで、多分そのまま持ってきただけですね。おそらく忘れてたから追加したっていう感じかな。まあ、妥当ですよね。ボイドのポインターをデリファレンスできないですよね。ボイドのポインターデリファレンスすると、まあ、普通というか C 言語のコンパイラーがエラーになりますよね。型が特定できないので。はい。で、パーサーですね。パーサーで、今度はカレントスイッチの位置を、ここに保存するようにしています。そして、ステートメントのルールとして、スイッチケースデフォルトをルールとして追加しています。でスイッチは、ND スイッチのノードを、生成して、で、括弧の中は式として評価して、それを今度に入れておきます。コンディションの中に入れておきますと。それから、カレントスイッチ、現在のそのカレントスイッチですね。これを、保存しておいて、で、現在のカレントスイッチを今作った、ノードにセットすると。あ、そうか。スイッチケースはネストもちろんできるわけで、つまりスイッチ、ほにゃほにゃ、ケース、ほにゃほにゃで、ケースが抜ける前に、さらにスイッチなんたらケースっていうふうに書けますよね。ネストして書ける。で、そうすると、ブレイクで抜けたりとか、ブレイクで抜けるだけかな。問題はそれだけかな。その時に、その要するに、あとブレイクの行き先は現在のそのスイッチケースに対するそのブレイクのラベルのところに飛ばなきゃいけないので、なのでそれを混乱しないようにするために、現在の、スイッチの、ノードを覚えておいて、それに対応するそのブレイクの位置みたいな感じのことができるようにしてるのかな。はい。で、ブレイクラベルも、ここで新たに割り当てて、で、それで再帰的にステートメントを消化して、その結果は全に入れて、で、カレントスイッチとブレイクラベルを復元するという感じですね。で、ケース文は、カレントスイッチが存在してなかったら、スイッチが存在しないのにケース文が現れたってことなので、ストレイケース。で、ケース文に書かれた式の値ですね。値を取得しておいて、で、ND ケースを生成して、で、ラベルをつけて、つまり、そのケースに飛ぶべき場所を表すラベルですね。で、その後の、式をステートメントとして、消化して、それを LHS に入れます。そしてその分岐先を表す数値ですね。その、ケースなんちゃら、ケース123っていうのの123も保存しておく。そして、ケースネクストはこれはリンクリストを貼ってるんですね。リンクリストを結合している。で、この2行がそうですね。で、それでノードが、作れましたという感じになりますと。で、ケースとほぼ同じで、デフォルト、ほぼ同じことやってるんですけど、デフォルトはまあ常に、まあ、最後にそこにやってくるので、値の判定がないから、バレについての、保存というのはここにはないですね。それ以外の部分では一緒です。はい、かな。それで、あとコードジェネーターでは ND スイッチはなかったので、新たに追加してますね。で、まずコンディションを評価しますと。で、これはフォルスを渡すことによって、値は使いますよと、捨てるわけではないですよっていうことにしておきます。で、ケースネクストを、ずっと辿っていけば、そうすればケースのリンクリストになっているので、それぞれの値を取り出して、ここで判定をさせるわけですよね。で、判定をするためには、この JEN エクスプレッションで得られた式の評価結果ですね、値を、何度も何度もケース分の数だけ、判定しなきゃいけないので、失わないように、ダップしてます。
これ何度も JEN エクスプレッションを呼び出してしまうと、その度に評価されちゃうので、ミュータブルの場合、副作用がある場合は何か意図しない結果になる可能性があるので、必ず値だけを複製しなきゃいけないので、ここで DAP を使ってその値を複製し、そしてこのケースの値ですね、この N のバルがそうなんですけど、この値と比較することによって、ケースの値とその式の評価結果の値が一致したら、そしたらそのラベルにジャンプすると BEQ でジャンプするっていう感じですね。ここは前々回かな、前回言った通り、この BEQ とか比較については両者のそのオペランドのサイズが一致してないといけないので、これがサイズが8バイトの場合、つまりロングの場合は、LDCI8 を使ってその値を、スタックに積むようにしています。で、あと、デフォルトケースがある場合は、ここすべて抜けてきた場合は、どのケース分にも一致しなかったってことですね。なので、その場合はデフォルトケースが定義されていれば、そこのケースのラベルにジャンプするという感じですね。それがなければ、ここで DAP で1回分そのケースの値がスタックに積まれたままになっているので、このポップで強制的にそれを吐き出して、で、ブレイクラベル、つまりこのスイッチ のステートメントの外ですね、もうスイッチ分を完全に終了させる位置にジャンプすることで終わらせるということですね。あとは、それに続くその前の、評価ステートメントがある場合はここで出力して、で、ブレイクはここに飛ぶように仕掛けをしておきます。で、あと ND ケースがある場合、これがねちょっと分かりにくいんですけど、この直前まで一つ前のそのケース分があるかもしれないですね。なので、それがある場合、C 言語ではフォールスルーといってブレイクとかリターンとかコンティニューとかない場合、一つ上の、ケースから一つ下のケースにそのまま処理がこう遷移するっていうのが許されているので、なのでそのまま来るかもしれないので、ここでフォールスルーのラベルに飛びます。これはもうすぐ下のここのフォールスルーなんですけど、何が違うかというと、ポップするかしないかですね。これはどういうことかというと、ここで、このケース分を評価しているときに DAP で1個余分にこの JEN エクスプレッションの結果を積んだままになっているので、ここで BEQ でラベルに飛ぶと、そうするとここへ来るんですね。ここのラベルのとこへ来ますと、そうするとまだ積まれっぱなしになっているので、これをポップでその吐き出しておかないと、スタックがおかしなことになってしまうので、ここにポップを挿入してますと。ここちょっとなんか泥臭い感じなので、あんまりなんか良くないなと思ってるんですけど、後でなんかもうちょっとマシな方法をだいぶ後になってから思いついたので、そこで改良はしています。まあ今はこんな感じで実装したということですね。ちゃんとその評価スタックの数字も合うようにしています。で、それが終わったら、LHS を評価する、つまりケースの実態ですね、ケース分のその、ボディの方を出力するというような感じになっています。以上かな。はい、大丈夫ですね。じゃあ次、これはオペレーターですね。シフトオペレーター、まあこれはまあ難しいところはないですけど、一応テストを見ると、まあ、こんな感じで、シフト演算ですね、これが実現できるような感じのテストをしています。で、ヘッダーの方は、シフトオペレーターとして NDSHL と SHR を、追加しています。それからトークナイザーが、シフトオペレーターと、それでさらに、再度代入し直すっていうのですね。まあ、これはオペレーターをキーワードとして追加してるだけですね。タイプの対応もそうですね。これも、
NDSHL と SHR については、このアットタイプで評価するときに、LHS の型に合わせる。現在のノードを LHS の型に合わせるっていうふうにしてありますと。NOT と一緒という扱いになってますね。次に、パーサーで、アサインのオペレーターに新たに、シフトアサインというような感じの、オペレーターを追加しています。流れはもう全く、これまでと一緒ですね。それから、リレーショナルという、ルールに、これまではそのアットについて、ゴニョゴニョという感じだったのを全部シフトというようなルールの、上位として定義し直すようにしてあります。で、アットを呼び出す代わりにシフトルールを呼び出すように書いてあります。この辺もそうですね。で、シフトのルールが新たに追加されていて、そいつはアットを呼び出すように、つまり、コードの要素として、アットですね。アットルールを呼び出すように、書いてありますと。で、ここの中でそのシフトがある、左シフト、右シフトかな、あるっていうのを判定して、そういうノードを作るように、NDSHR を生成するようにしています。で、あと、コードジェネレーターはもう、これは単純で、NDSHL と NDSHR があったら、対応するオープンコードが SHL と SHR があるので、それぞれ呼び出すだけですね。まあ、こんな感じです。はい。シフトオペレーター以上で、次が参考演算子ですね。これね、もっと早く実装するんかなと思ったけど、意外でしたね。今頃って言うと変ですけど、ここで実装することになりました。アイスメティック見ると、まあ、あんまり解説することもないかなと思いますけど、参考演算子は、if ステートメントがエクスプレッションになった、式になったというふうに解釈すればいいという感じですね。で、面白いのはこれですね。この仮言語、なんか微妙な感じですよね、このあたりとかね。これ何をどう評価しようが、その結果の型に応じたそのサイズを返すっていう感じですね。ここはね、サイズオブの中の式の評価ってなんかね、難しい条件付けがあったような気がするんですよね。実際に評価はしない、実際に評価はしないっていうのは何かというと、例えばこの式の中に関数呼び出しとかがあると、それで副作用をこう発生させてしまうかもしれないんですよね。で、なので、こいつを実際に評価するかどうかというのは、難しくて、再造をする場合は実際に評価してはいけないけど、その型のサイズは特定されなければいけないみたいな、なんかそんなような話があったような気がしますかな。そんな感じですね。まあ、あとはそんなに見ても難しいことはないですね。これはあれですね。型がボイドにできて、そうすると、この式の全体の評価結果はボイドになるらしいです。それは僕知らなかったです。これ実装してるときには、そうなんだって思いました。ヘッダーには ND コンドというのが新たに追加されています。で、タイプも、アットタイプが拡張されていて、ND コンドに対応させていますね。で、これがそうですね。全または else。これ、NDIF の、AST のノードを使ってるんです。そのまま ND コンドでも同じように使ってるんですけど、その全と else それぞれ、どちらかが、それぞれじゃないですね。どちらかの方がタイボイドである場合は、この式の評価結果はタイボイドになるってことらしいです。はい、で、まあ、それ以外の場合は、普通に、なんだ、型の拡張が行われて、その結果で、まあ、全の、型を、この ND コンドの型として採用するという感じになっていますね。
から、パース。パースで今まで、ログオアだったところに新たにコンディショナルというルールを挿入しているような感じですね。で、まあ、ログオアの代わりにコンディショナルを呼び出すようにして、コンディショナルの実装の中でログオアを呼び出すように書き換えていますと。で、まずクエスチョンが来るはずなので、クエスチョンが来るのを確認します。そうじゃなければ、このロゴアの評価結果がそのままあの評価結果になるってことになるので、このルールを見てもらうと分かると思うんですけど、ここに何か式書いて、クエスチョンと書けば、ND コンドが始まるわけなんですけど、存在しなければ、つまりこれですね、存在しない場合は、まあ、そのまま抜けるという感じですね。で、存在した場合は ND コンドを生成して、で、コンディションを、最初に書かれたここの式ですね、これにして、それから前はこのクエスチョンのすぐ後ろのそのエクスプレッションを評価した結果が格納される。そしてその後ろにはコロンが必ず来るはずなので、それをスキップして、それから後ろのコンディショナルを評価したその結果の式がエルスのところに入るという感じですね。で、コードジェンでは新たに ND コンドが追加されたので、それを追加しています。これは NDIF は、ジェンステートメントの方にあるんですけど、こっちは式なので、値を返す可能性があるので、なので ND コンドはこのジェンエクスプレッションの方に定義されてますね。でもまあ、やることは大体一緒で、そのコンディションを評価します。それは捨てないですと。で、そいつに、比較するための、ゼロをスタックに積んで、必要ならば、8バイト、64ビットに拡張して、で、BEQ で比較をすると。で、これイコール、ゼロとイコールだったらっていう意味になるんで、これはつまりフォルスだったらってことですね。このコンディションに対してフォルスだったらってことになるので、そしたら、エルスの方に飛びます。ここですね。で、そうじゃなければ全を評価して、で、その評価が終わったら、そしたら、L エンドで飛ぶと。で、この時に、このコンディション、を呼び出してる大元が、捨てる、この値を捨てるかどうかというのをここにウィルディスカートに渡してるんですけど、これを全に対して適用します。なぜならば全の評価結果が結局捨てられるかどうかにつながるからですね。で、同様にエルスの方も、この呼び出し元がその値を捨てるかどうかという判断に基づいて、エルスの評価も行うと。もし捨てるになってれば、全もエルスも、最後の値はそこに格納されていない。評価スタックに積まれてないはずだから、そのままこのエンドに来ても、ちゃんとその後の、コード生成については、つじつまが合うはずですね。で、今回の最後の、アットコンスタントエクスプレッション。これはね、ちょっといきなりこんなにたくさんなんかこんなのが追加されて、うっとか言って思ったんですけど、最初。まあ、これ、ちょっと面白い。実装としてはね、面白い感じなんですよね。実装っていうのはこのテストではなくて、こっちの実装なんですけど、パーサーしかいじってないんですが、まずですね、まあ、ゲットナンバー不要だから削った。削除したって感じですね。それから、ルールとして、アレイディメンジョンズ、配列ですね。配列の要素数は、今まで NUM という値、NUM というルールで、まあ、NUM は単純にその値がここに、数値がやってくるという前提のものになっていたんですけど、それをコンストエクスプレッションが来るというようなルールに変えていて、で、コンストエクスプレッションEXPR っていう関数が追加されてますね。で、ですね、それは他にもあって、これなんだっけ、enum specifier の値かな、この辺ですかね、この辺の num ですかね。
このイコールが存在したその次だから、やっぱりそうですね、このルールでいうところのここですね、あれこれコメントが更新されてないですね。まあこのあの num のところはあのコンストエクスパーにあのなるはずですね、コンストエクスパールールになるはずです。あとステートメントのルールとして、あとケースもそうですね、ケースにあのケースの説明するときにケース123とか言いましたけどこの123の部分にはなんか式が書けたりもしますよね。ただしその式はコンパイル時に評価できなきゃいけない。言い換えると例えば変数を参照したりとかしてはいけないというあの制約がありますと。でですね、なんかこれ見てるとね、いやまあ C 言語はそうなんだけど、これなんかあの変数参照してもいいよなってちょっと思ったりそうやって改造するのもう結構楽ちんにできそうな気がするよねって、俺C 言語とか作れなくもないよなみたいな、なんかちょっとそういうのところがいい感じな感じ気がします。知識がだいぶ溜まってきたって感じがします。でまあ話を戻して、そのケースの実装した時にはケースのその式は値ゲットナンバーで直接その数値としてこのバルというのを取得してたんですよね。でこれをやめてコンストエクスパーという関数を呼び出してで値を取得するというふうに書いてありますと。でまあここまで見てきて、じゃあコンストエクスパーっていうのはどういうものなんだっていうのを見るわけなんですけど、コンストエクスパーの呼び出しというのはここにあって、でこれはそこのトークンからコンディショナルでノードを取得しておいて、このノードをエバルという関数にかけています。でこのエバルが何かというとこれなんですけど、まずですね、このノードの、型を全部明らかにしておきますと、アトタイプや型を明示しておく。そして例えばこのノードが ND アットだったら、例えば 1+2 みたいな、なんかそういうノードだった場合、その右辺と左辺があるわけですよね。例えば 1+2 だと左辺が1で右辺が2みたいな。で、それぞれもエバルします。つまり再帰的に呼び出すわけですよね。で、エバルの戻り値はイント64t になっているので、何か数値が得られるから、それを単純に足してるわけですよね。でも ND アットはそうやってやれば計算が実現できるという話で、で ND サブとか ND マルとか ND リブとかいうような感じで、それぞれなんかもう本当にそのエバルが返してきたその数値をその通りに計算するというようなことをここで全部やっているわけです。じゃあなんかエバルってそのネストして呼び出していって、大元一番そのたどり着いた先には何があるのかというと、これですね、 ndnum があります。つまり 1+2 って書いた場合っていうのは、一番その外側に nd add があって、で LHS と RHS に、それぞれ ndnum で1と ndnum2 っていうのがあるわけです。それぞれ右辺と左辺で、でその再帰的に探索すると、その一番子供のあの歯の部分ですね、根っこから歯に向かっていくわけなんですけど、その歯の部分に ndnum があると、そうするとそのノードのバルを参照することによって、その1とか2とかいう数字が得られる、それをリターンしてるわけです。だから結局それで戻ってくると、このエバルノード LHS は1という数字を返すし、このエバルノード RHS は2という数字を返すので、 1+2 を実現して3をさらにこのエバルの呼び出し元に返すというような感じになってるわけですね。で、最終的にはこのコンストエクスプレッションのこのエバルのところの呼び出しに戻ってくるから、総括してみると、ここのノードに与えたもののその中にあるその式の、ndnum と計算だけで構成されたその AST のノード群ですね、これを全部計算した結果をこのエバルは返すと、コンストエクスプレッションは返すというような感じになってるわけです。でもうなるほどねって、まあこれはちょっと僕は知識としては知っていたんですけど、こういうのをやることによって、こうなんていうの、ソースコード上に
計算可能な式が書かれている場合、そいつをまあ、評価す、事前に評価しておく、コンパイル時に評価しておくっていうのは、まあ、コンパイラーでは よくある話だと思うんですよ。大抵今のやつはみんなやる。でというのと同じようなことを、まあ、こういうような再起探索によって実現することができるということですね。これ、まあ、エバルっていう名前がついてるんですけど、日本語ではね、簡約とか言ったりしますね。リデュースとかいうような、リデュースはもうちょっと範囲が広いような気がしますけど、まあ、そういうようなことをここでやっているという感じですね。はい。じゃあ、コンスタントまで行きましたね。はい。じゃあ、以上で今回の分は終わりたいと思いますと。この後がね、ちょっと重たいのが続くんですよね。解説も大変だなっていう気がするんですけど、そしていよいよ、問題の場所がだいぶ近づいてきたな。あと2回ぐらいでたどり着くかな。まあまあ、それは、その時のお楽しみということで。じゃあ、今回は、以上で終わりたいと思います。また次回よろしくお願いします。ありがとうございました。